ご注意ください。ご注意ください。ありがとうございました。淀屋橋です。京阪電車はお待ちでございます。ただいま2番線に500の列車はご用意しています。ご注意ください。中央行きです。これらが座りが通過してください。
普段梅田です。お忘れ物にご注意ください。ご乗車ありがとうございます。車内中ほどへとお進みください。扉が閉まります。ご注意ください。扉が閉まります。
え